皆さん、ナマステ。日本語のEPGのパーシャラへようこそ。私はカンナ・アニタです。今日のモデュールの題は、ボディセナ、バラモン少女。そしてペーパーの名前は、日本文学のヒーロー、ペーパー4です。バラモン少女というと、ボディセナというインド人の方で日本で仏教を特にシタン文字、そして真言教、それから学習目的に入ります。日印間の交流は古代に遡るとご存知ですね。そしてその中でいろいろな人物、インドの人物が貢献しましたけれども、日本で滞在しながら仏教の教えやシタン文字という梵語の習字などを教えて、バラモン少女というタイトルを天皇からもらいました。この方はボディセナですね。ボディセナについて、今昔物語の本長編、つまり日本の仏教の始めを語っている巻11に載っています。これは特にバラモン少女が大仏像との開会式の時どんな役割を果たした、そしてその背景にはどんなことがあったという記述があります。今昔物語集の第11の巻に第7話として記述があります。そしてこの説話の題は、バラモン少女、行儀に行き合うために、天竺より本中に来ることというふうになっています。この説話の内容を言うと、次のように書かれています。聖武天皇は東大寺を建立され、戒厳供養をなさろうとされたとき、そこに行儀という人がいました。その人を皇子とされましたが、行儀は次のように語ります。私にはその皇子になるほどの資格がありません。ただ今外国から皇子を務める人がやってくるはずです。と申し上げました。その皇子を迎えるために天皇に依頼して100人の僧侶を引き連れ、自分は最後の100人目に立ちました。そして自部書原法領の役人の導いて音楽を奏でながら摂の国大阪府のことですね。さらに浪速の港、浪速は大阪の古い名前です。浪速の港に出かけました。港を見回したところ、一向に外国から来た人の姿は見当たりませんでした。その時、行儀は
一膳の赤を用意しました。そしてその赤を海の上に浮かべ放したんです。その赤は波によって乱れ壊れることもなく、はるかに西を指して流れていき、やがて見えなくなりました。しばらくして小舟に乗ってバラモン僧正、名前は菩提、つまり菩提セナという僧がやってきます。先ほどの赤はその船の前に浮かんで帰ってきました。この人は南天、つまり天竺の人です。そしてはるかに天竺から東大寺の供養に参加するためやってきたのだが、行儀はそれを予知して迎えに出られたことが不思議なことですね。バラモンは船から上陸し、行儀とお互いに手を取り合って喜びにしめられたんですが、はるか天竺から来る人を日本の人が待ち受け、窮地のように慣れ慣れしく語り合うのを人々がみんな不思議なことだと思っていると、行儀は歌をお送りになりました。それの変化としてバラモンも歌を作ります。この二つの歌を聴いて、そこにいた人々はみんな、さては行儀菩薩は文殊の化身だったのだと考え知るのでした。その後、行儀はバラモンを迎えて都に帰られました。天皇は喜び、とっとばれ、この人を皇子として念願通り、東大寺の供養を行われました。バラモン僧正というのがこの人です。その後も大安寺という寺院の僧侶として日本に永遠に住むようになりました。実際、菩提は南天竺カピラエの国の人でした。南天竺というと南インドのことですね。そしてカピラエはカピルワストという国のことです。文殊にお目にかかりたいと祈願されたところ、鬼神が現れます。そして文殊は神壇の五大仙にいらっしゃると告げました。そこで菩提が天竺から神壇に行き、五大仙に尋ね、その途中、道で出会った一人の老人が、文殊は日本国の衆生を救うために、あの国に誕生なさいましたよ、と告げました。菩提、つまりボディセナはこれを聞いて、創始を遂げるために日本にやって来られたことです。この文殊が日本に誕生なさったというのは、行儀菩薩のことです。ですから、バラモンがやって来られるに相違ないと神通力、つまり自分の超人間的な力のため予知されました。このように
迎えになったのです。このように日本でよく知られている行儀菩薩はこんな事情をしておられて、窮地の人のようにお互いに語り合われました。一般の人々がみんなこれを知らないで不審に思ったのは愚かなことであろう。次は聖武天皇と大仏開眼についてどういう関係があるかということに少し触れたいと思います。聖武天皇は仏教の熱心な信者ですね。そしてその妃の光明皇后も熱心な信者でした。さらに聖武天皇が全国に国分寺の設立を命じました。国分寺という命令は日本全体に寺院を開くという作業のことです。聖武天皇はこれを志して国分寺のための命令を下します。ついに中央に総国分寺として東大寺の寺院を建てました。その東大寺に大仏の完成の時、大仏像の開眼供養を開催なさいました。大仏開眼は聖武天皇が作られた奈良の大仏像に魂を入れる儀式のことです。儀式には線香、ごまの供養なども行われました。752年4月9日に聖武天皇と妃の光明皇后の参列のもとにバラモン僧正、つまりボディセナを開眼同士として行われた儀式のことです。その後ボディセナは奈良にある大安寺という寺院に住み、華厳経という経典を立て祭り、説法しました。ボディセナは南インドの方で、呪術にも精通していたという記述もあります。今昔物語の説話からも明らかであるように、日本に到来したインド人として日本中一番知られている人物は南インド出身のバラモン僧のボディセナですね。日本で中国の文化が熱心に摂取された頃、752年に行儀に紹介され、開眼供養の同志といった肝心な地位を務めました。インド人として日本で高く尊敬され、総称の位を授けられた人物です。今昔の説話によると、新丹から日本に到来した時、ボディセナは10人の弟子を連れてきたと書いてあります。さらに、行儀を通して天皇に香炉のセット、
梵字が記されてあった100枚のタムルパトル、つまり乾燥した木の葉っぱ、そしてブシャリなどの贈り物をお土産としてあげました。他にもボディセナの伝記的な記述があります。その一つは南天竺バラモン僧侶という題で人語慶音に編纂された著書があります。キーワードの説明。行儀菩薩は奈良時代の奈良市にある薬師寺という寺院の僧侶です。彼は諸国を巡り、宗女を強化して日本で最初に大僧侶になった高僧です。行儀菩薩は日本で最初に大僧侶の位を授けられました。聖武天皇が東大寺をお作りになったとき、供養なさいます。そのために孔子には行儀と決めたんですが、行儀はその時自分で退けて、代わりに日本で有名なインド人としてバラモン僧侶、つまりボディセナを講師にすることを勧めました。実際行儀は奈良時代までの人の中で僧侶としての代表として取り上げられています。